ローマの街中でポーズを取るメメ、人気グループスノーマンメンバーの目黒ハスが自身の公式インスタグラムを19日に更新した。オフショットのコメントとカメラの絵文字とともに数枚のオフショットをアップした目黒。フェンディのパジャマ姿の目黒がローマの街中でカメラを覗き込むようなポーズで笑顔を見せている。上下パジャマ姿なのになぜかおしゃれな街並みに溶け込んでいてポーズも決まっている目黒。写真を見る。スノーマン、わちゃわちゃなポーズがまるっと最高。ハッシュタグには、フェンディ、ロングの文字が並んでいる。目黒のパジャマ姿のオフショットを見たファンからは、何着ててもかっこいいって罪。目黒ハスだから着こなせるファッション、パジャマで街ロケ、違和感ないのハメ目だからなどのコメントが、続々と届いていた。スノーマン、渡辺翔太が、自身のインスタグラムを更新した。渡辺は、特にテーマなしとコメントし、カラーサングラスに黒い革のジャケットというファッションでの写真を投稿。1枚目では植物を背景に佇んでいるクールな横顔を、2枚目では目を細め口を開けて満面の笑みを見せている。なお、渡辺は以前も今回と同じ文面で全身ショットを公開していた。コメント欄では、この笑顔見たら何でもない日がとっても幸せな日になった。いい笑顔。さすが国宝級イケメン。翔太くんの笑顔を見て。嫌なこと忘れちゃうなど、渡辺の笑顔に癒されたというファンの声が多く見られた。